こんばんは、歴史家の濱田晃一郎です。今夜も大河ドラマ鎌倉殿の13人解読をやっていきます。今日は第14回目、都の義仲。今日は結構なスピードで話が進んでいきました。スピード感あふれる展開の中で取りこぼされていたようなことを今日は作り上げて解説をしていきたいと思います。平家が都落ちし、木曽義仲が上洛し、後白河法皇と亀裂を深め、鎌倉から義経が出兵していく、英雄たちが続々と登場してくる中で、世相、世の中はどのような感じだったんでしょうか。まず要は元年1181年には要和の大飢饉が発生し、人々を苦しめていました。この飢饉とその惨状は歌人鴨野長明の北条記の中で次のように描かれています。春、夏は日照り、秋は大風、洪水など良かれのことが続いて、五穀が全く実らなかった。これにより諸国の民衆は家や土地を捨て、国境を出て山に住んだ。骨敷きが道のあたりに満ちて、その嘆きの声が耳に満ちてくる。さらには疫病が追い打ちをかける。路傍には餓死している者が数知れずいた。その死体の周期も周りに満ち満ちている。河原には馬や車が行き交う道もなかった。こう書いているんです。飢饉だけではなく、疫病が流行し、人々を苦しめていたことがわかります。飢饉の深刻化によって、大きな軍事行動を取れなくなった平家は、諸国の有力豪族に反乱の鎮圧を依存するようになりました。越後の国の武将、城の長持が越後の守に任命されたのも、源氏の反乱の鎮圧を期待してのことだったんです。この平家方の城の長持が信濃の国まで攻めてきて、木曽義仲と激突するんですね。それが横田河原の合戦です。では義仲軍はどのようにして平家方を追い詰めていったのか。古典平家物語にはこのような話が書いてあります。信濃源氏で義仲方の井上光盛は赤旗を7本作って、それを押し立てて上司の軍勢に近づいていく。これを見た上司は平家に味方をする者がやってきたと勇み立って盛り上がっていたんですが、それは味方に偽装した敵軍であった。上軍に接近した木曽軍は赤旗を下ろし、白旗に変えて上軍に襲いかかる。上軍はびっくりして慌てふためき、ある者は川に追い落とされ、ある者は難所に追い込まれ討ち取られた。城の長向きも負傷して命からがら逃げていったという、こういう話が古典には書いてあるんですね。一方、都の貴族九条兼実の日記玉葉が記す横田河原の合戦は次の通りです。上司は信濃の国に攻め入るが、誰もこれを防ぐ者がなく、ほとんどの武士が降伏してきた。わずかに城にこもる者がいた程度であった。垣はたやすいと見た上軍は散らばる城を攻めようとした。そこに信濃源氏が三方向に分かれて土地の声を作って攻め寄せたので、一死もいることができずに上軍は敗走していった。大将の城の長持も三箇所に傷を受け、鎧を脱いで弓矢を捨て逃げ去っていった。玉葉にはこういうふうに書いてあるんです。当時の貴族の書いた日記と古典の内容を比べてみるのも歴史を見るとき面白いかもしれません。さあ、その後木曽義仲軍は越中と加賀の国の国境にある砺波山の栗唐峠で平の維盛の軍勢とぶつかります。1183年の5月のことです。古典平家によると、当初は両軍とも動かず、しばらくして源氏方から神楽屋を平家の陣に移込んできたとあります。
それに対応して平家も源氏方に矢を射込む。義仲は衝突を避けて日暮れを待っていたんです。そして周りが暗くなった時に白旗を差し上げて背後と前方から平家軍を襲うんですね。これに平家軍は狼狽、あっという間に崩れていく。見苦しいぞ引き返せと義軍の兵士を叱咤する者もいましたが、もう手遅れでした。栗から峠の谷へ、我先へ逃げ込む平家の将兵たち。しかし谷は深く、馬には人、人には馬が重なって、谷間は死骸の山に埋まって、川は血で染まったと言います。平維盛らは加賀の国へ退却できましたが、捕獲された者も多くいました。一方、源平浄水器には義仲は 4,500 頭ほどの牛の角に松明を灯して平家の陣に突っ込んできたとあります。いわゆる火牛の刑です。しかしこの逸話は中国の戦国時代に清の国の将軍伝旦が火牛の刑でもって援軍を襲った逸話をもとに作られたと考えられています。ですから本当はそういったことはなかったと考えられているんです。さあ、そしてついに1183年の7月下旬、義仲は都に入ります。義仲が都に入ってから源氏軍の略奪行為が横行したと言いますが、それは一つには雍和の大飢饉の影響でした。京都は食糧事情がとても悪化していたんですね。一般的によく義仲軍が都で乱暴狼藉をしたように思われていますが、実はそうではなく、一緒に都に入ってきていた近江源氏や美濃源氏、摂津源氏などの兵士が主に略奪に加担したとも言われています。京都に入ってきた軍勢は木曽軍だけではなかったんです。しかし、とにもかくにも義仲は金星源氏軍の統制に失敗してしまった。そしてそのことは後白河法皇との確執を招いていくんです。ということで、今日は鎌倉殿の13人のスピード感あふれる展開で取りこぼされていたようなことを若干拾い上げて述べてきました。それではまた来週お会いしましょう。歴史家の濱田晃一郎でした。